こんにちは。これからクレーンの説明をしていきます。まず、ここはアタッチドリルやドリルとかにも使えます。ショベルカーにも変身できます。それで次はこちらから言っていただきます。この人はここを回すとセメントミルクがこの中にあって、セメントミルクをこの中に流してセメントミルクを通っていって、セメントミルクがドリルのところから出てきます。次は前を説明します。前ではここはマイナンバーとなっております。それでこれはどういう情報かをこのところからマイナンバーじゃなくてネームプレートね。ナンバープレート。ここはナンバープレートとなっております。それでここからカメラを映したりクレーンにも使います。これで動かすと右左とかが見えます。それでここにいろんな人が座ったりすることができます。